Everyone, let's enjoy your workers. 今日はですね、7月の4日土曜日ですね、お昼12時半の撮影日時です。この YouTube ソロ版保護者会はですね、ゴリ先生のリアルの教室で発行している、毎月1回発行している教室通信、紙ベースで発行してるんですけども、その中でちょっと詳しく、もっと、深掘りして話したいなというところの内容をですね、ピックアップして、詳しくちょっと動画にしてお送りしております。さあ今日のテーマですね、さあ今日も撮っていきましょう。今日のテーマ、子供を動かすアイメッセージ、子供を動かすアイメッセージとは何かってことですね、とにかくパパママ、お子さんたちにですね、何々やりなさい、非常に、宿題やりなさいとかですね、なかなか子供が動いてくれなくてイラッとする時が結構あると思うんですね、それをですね、もっとスムーズに、子供たちがうまく動いてくれないかな、そのためにはアイメッセージを使いましょうという内容です。さあそれではやっていきましょうね。片付けなさい、お手伝いしなさい、毎日のように言ってるけど、子供は全く言うことを聞かなくて、聞かないですよね。基本子供って言うこと聞かないですから、はっきり言って子供って言うこと聞かない生き物なんだなと思った方がいいですよね。投げているお母さん、言うことを聞かないどころか最近は反発してくるのよね、という愚痴が聞こえてきそうですと。まあ反発する、元気がいいんですよね、とにかく元気がいいんです。ただそうは言ってもですね、やっぱり、やることはやってほしいと。じゃあ、子供が言うことを聞かない一番の原因は何でしょうと、伝え方なんですって、この教室通信には書いてあるんですね。伝え方なんです。人は命令形では動きません。まあ命令形で動くのは大人ですよね。大人の人、社会人になってですね、しかも、同じ組織にいるであるとか、同じ目標に向かってる大人の人は、十分。それでも命令されると嫌ですけどね。基本的に命令をされれば、一方的にこの命令されるんですね。一方的に命令をされれば、反抗だってしたくなりますよねと、例えばゴリ先生が、例えば何々やっててくれと、いきなり信頼関係もない人に言われたら、間違いなく瞬間的に反発しますけどね、それと一緒ですね。で、子供にだって都合はありますと、ゴリ先生に都合があるように子供にだって都合はあると、今やろうと思ってたのにという言葉を、今やろうと思ってたのにほど信用できない言葉はないんですけどね、子供の今やろうと思ってたのに、これはちょっとゴリ先生は個人的には一番信用しない言葉ですね、言葉をよく聞くかもしれませんが、それも本当の気持ちでしょうと、まあ本当の気持ちでしょうと書いたんですけど、ゴリ先生どうでしょう、本当の気持ちなのかなと思っちゃいますけどね。ここはね、大人だって今やろうとしていることを早くやれ、早くやれなんて命令されればいい気分ではありません。そうですよね、気分ではないんです。やっぱり命令されるのがやっぱり気に入らないですよね、気に入らないです。じゃあどうすればいいか、じゃあどう言えばいいの。さあここで出てきました、アイメッセージですね。アイメッセージがようやく出てきましたね、お母さんは手伝ってくれると助かるかな、お母さんはですね、片付けなさいという命令ではなくて、お母さんは片付けてくれると嬉しいな、私は愛ですね、片付けてくれると嬉しいなと言ってみてください。子供に貢献意識はあります、ここ大事なんですね、貢献意識はあります。お母さんが喜んでくれたら嬉しい、ここ結構利用してください、お母さんもここら辺はですね、ものすごく賢く利用してください。なぜかというと、子供たち本当に
お母さん好きなんですよね。お母さん好きなんです。まあ、言うと語弊が出るかもわからないですけど、ゴリ先生のここら辺は主観ですけどね、パパよりもダイナリお母さんの方が好きなのかなとゴリ先生は思っちゃうぐらいお母さんやっぱり好きなんです。ということは子供たち、このお母さんに貢献したい、お母さんに貢献したいんです。人の役に立ちたい、これは子供でも人の役に立ちたいと思う気持ち持ってますよね。これは誰しも人間、持ってます。人が喜ぶことをすると気持ちがいいものです。命令は言う何々しなさい、ジャニーズさんじゃないですけどね、言う何々しなさい、じゃなくて主語を言うから私、愛に変えなさい。お母さんが私はですね、愛に変える、私に変えるだけで受け取る側の気持ちが変わりますと。もうこれだけなんですね。これが愛メッセージ、愛メッセージ、言うではなくてお母さんの立場から、私は、お母さんは何々をしてくれると、お母さんは、例えばお家でお母さんはリビングで勉強してくれるとお母さんは嬉しいな、あれを片付けてくれるとお母さんは助かるな。ここですね、まとめは、なんせこの子どもの貢献意識をくすぐってみてはどうでしょうかという今回のテーマですね。この動画ではですね、 YouTube、ソロバン保護者会、こんな感じでですね、ソロバンに関連する内容、過去にゴリ先生の教室で出した教室通信、で深掘りしたいテーマをですね、もう一度動画に変えて、より詳しくお伝えしていきたいと思いますので、またこのチャンネル見に来てくれると嬉しいです。それではまた。